そこにねこちら牛乳ですね。天ぷらの衣を作るようなイメージ。これうまいよね。なんかしっくりこない。なんか4番美味しいですね。これでお寿司食べたい。これですね。カキフライの作り方ということで、今日ねこちらの空ガキを使って、カキフライを作っていくんですが、カキの剥き方だとか、あとは揚げる前のね下処理なんかを紹介できたらなと思います。カキの剥き方を紹介するんですが、カキのね貝殻っていうのはねこういった感じで、このね、お椀みたくこの膨らみのある殻と、あと平たいね蓋になっている殻とっていう、この2枚がくっついた形をしていますと。普通のね2枚貝だとなんとなくねこう上と下が対称になってるイメージがあるかと思うんですけれど、カキっていうのはねこの分かりやすくこの受け皿と蓋っていう構造になっていますと。でさらに言うと、カキっていうのはねここの付け根からねこういった三角形の形をしていまして、貝柱が1つだけあるんですよ。1箇所、ついている貝柱を外しさえすれば、簡単に剥くことができますので、まずはねカキの剥き方を紹介しようかと思いますと。早速ねカキを剥いていくんですが、まずねカキっていうのはこっちねお椀になってる膨らみがある部分を、下にして剥いていきますと。このね三角形のこの尖った部分を手前にして右上の位置、だいたいねどのカキも右上の位置に、一つだけ貝柱がありますんで、その貝柱を狙って、貝むきを差し込んで剥いていきますと。カキを剥く時はね人によってやり方は様々だとは思うんですが、僕の場合はね貝むきを差し込んでこっちのね下の貝柱を外してから、それから、上の貝柱を外すようにしています。これね人によってはこの最初から上の貝柱をねこう外す方もいるんですが、僕はねなんとなくこの下の貝柱から剥いた方が綺麗に剥ける気がしているので、貝柱の位置から、こういった角度で貝むきを差し込んで、下の貝柱を先に外すようにしておりますと。ちょっとねやってみますと、三角形をね手前にしまして、で膨らみがある方をね下に置いて、だいたいこの位置ですね、右上この半分よりちょっと上の位置に貝柱がありますんで、そこから貝むきを差し込むと。差し込む方向は下のねこのお椀の殻に沿うような方向で、貝むきを差し込むと。で貝むきを差し込んだら、あとはねこの貝柱を外すように貝むきをスライドさせると簡単にね、柱が外れますんで、柱が外れるとね、こんな感じでねちょっとだけカキが開きますんで、そうしたらあとはこれね手を使って、蓋を引っ張り上げれば自然とねこんな感じで、上の蓋にねカキの身がついてきますので、こうなったら最後ねこっちのね蓋の方も貝柱がくっついていますんで、ここの貝柱を貝むきでねこするようにして、外すと。こんな感じでね、カキ自体は比較的簡単に剥くことができますと。もう一回やってみますと、三角形を手前にしてこのね膨らみのある方を下にして、で、半分よりちょっと上の右側の位置、この位置を狙って、貝むきを刺すと。貝むきの方向はこのね下の殻に沿うように、貝むきを差し込んで、下の貝柱が外れたと思ったら、あとは、この蓋をね引っ張り上げまして、最後こちらの蓋についた貝柱を、切り落とすと、いった形ですね。こんな感じで、簡単にカキを剥くことができますので、
空ガキね剥く際は参考にしてみてくださいと。続いてね牡蠣を洗っていくんですが、牡蠣のね洗い方っていうのはね、人によってはね塩水で洗う人もいますし、あとね片栗だとか大根おろしでね洗うなんて方もいるんですけれど、牡蠣フライにねする場合はこれ僕の場合なんですけど、塩をね軽く一つまみ加えてさっとね、牡蠣をなじませて、そこにねこちら牛乳ですね、牛乳で、牡蠣を洗うと結構ねこの牡蠣の生臭さっていうんですか、この臭みが抑えられるのかなと思いますね。正直ねこの牡蠣自体はね、生食用の、北海道産のね昆布森っていうところの牡蠣なので臭みはほとんどないんで、こんなね牛乳で洗う必要もないのかなとは思うんですが、加熱用でね売っている牡蠣なんかはこうやってね、軽く塩で揉んで、牛乳で、洗うと結構ね臭みが抑えられるので、よかったらね、参考にしてみてくださいと。牛乳でその先ほどの塩をねしっかりと洗い流したら、ざるか何かにあげて、ここから牡蠣を揚げていくという形ですね。今回は牡蠣フライにするので牛乳で洗ったんですが、蒸し牡蠣だとかあと生食する場合なんかはこれね牛乳で洗うとね若干牛乳の香りが僕はね気になるので、牡蠣フライの時だけ、こういったね牛乳で臭みを取るようにしていますかね。続いてね牡蠣フライを作っていきます。まずはね卵を溶きまして、そこにね水と小麦粉を加えます。加えるね水と小麦の量はね水少々、小麦をちょっと多めっていうイメージですかね。これねイメージとしては卵が多めのね天ぷらの衣を作るようなイメージ。一度この卵ベースの衣に牡蠣をくぐらせてから、パン粉をまぶすと、天ぷらのね周りにパン粉がついているっていうイメージで、僕は牡蠣フライを作るようにしていますかね。卵ベースの泥ができましたら、あとはパン粉を用意しまして、先ほどのね牡蠣に、さっと小麦をまぶして、泥にくぐらせて、そこにパン粉をまぶすといった形ですね。天ぷらのね、コツがこのね食材から出たうまみを最後ね衣に吸わせて、火を入れていくっていう、それのね、パン粉バージョンっていう僕は作るようにしていますかね。なので、このまま揚げてもね普通に美味しい天ぷらになるような状態、そこに、さらにねパン粉をまぶして、食感よく仕上げるっていう。でねこれ使うパン粉はねだいぶ好みが出るとは思うんですが、僕はね比較的細かめな、乾燥したパン粉、生パン粉のちょっと大粒なふわふわっとした食感が好きな方もいるかとは思うんですが、なるべくねこの衣しないようにちょっと細かめでさらっとした、牡蠣フライにしたいので、僕はね乾燥したパン粉を使っていますかね。粉をつけて泥にくぐらせてパン粉をまぶすと。泥がしっかりしていればパン粉は薄くてもね十分牡蠣を覆うことができますんで、あまりねパン粉がつきすぎないように、意識していますかね。パン粉をまぶしましたら、あとは揚げるだけと。ちょっと言い忘れたんですけど、注意点としましてはこのね泥が重すぎると仕上がりがね衣した牡蠣フライになってしまうので、そうだからこの泥はね、粉を入れすぎないように、最悪ね、パン粉をまぶすので、こっちはね、比較的軽めの泥っていうイメージで料理していただければ良いのかなと思いますね。で、ここからね、フライを揚げていくんですが、これね牡蠣フライをね上手に揚げるポイントは、なんといってもね油、まず油の量をねケチらないということと、油の温度を180度前後で、揚げるという
この2点ですかね。油の量はね、なんで多い方がいいのかと言いますと、油の量が少ないとね、食材を入れた時にどうしてもね、油の温度が下がりますので、なのでなるべくね、油の量が多い方が温度変化が少ないという理由で、油は多めの方が綺麗に上がります。油の温度なんですけれど、油の温度はね、170から180ぐらいが望ましくて、これ先ほど通した泥があるじゃないですか。この泥をね、この油に落としてみて、油の表面からね、1センチ2センチ沈んだぐらいでこうふつふつっとね、泡を出しながら上がってくるような状態がだいたいね170から180度ですんで、これぐらいの泥の沈み具合とこの浮いてくる時のね、泡の出方を見ながら、温度を調整して、でちょうどいい温度だなと思ったら、あとはね牡蠣を入れて、じっくり色がつくのを待つだけと。揚げる時もポイントがありまして、結局ねこの油の温度が急激に下がるとべちゃっとした揚げ物になるので、なので鍋に対してねフライを入れすぎないというのも、上手に揚げるポイントの一つでして、鍋に対しておそらくね牡蠣を4つ入れると油の温度がね急激に下がるので、だからねこの大きさだったら牡蠣2つ分ぐらいが望ましいのかなと思いますかね。食材を入れると食材の水分で油の温度っていうのはね下がるので、油の温度が下がらないように、一瞬だけね火を強火にして、温度をなるべくね180度前後に保つようにすると。牡蠣の場合は水気が多いので当然ね油に対して沈んでいきますんで、牡蠣の水分がどんどん蒸発して、水分が抜けていくとだんだんとこの牡蠣の身が浮いてくると。でこの牡蠣の身が浮いてきたら、一度ね牡蠣を裏返しまして、この牡蠣から出てくる泡の量が、減ってきたら油から揚げると。どうしてもね牡蠣フライなんかの場合は火が入ったかどうか不安でね、長く揚げてしまいがちなんですが、揚げすぎると牡蠣も縮みますし、油も汚れますしで、美味しく食べられませんので、美味しい牡蠣フライをね作るんでしたら、この泡の具合を見ながらね、揚げ時間を調整してくださいと。時間はねこれちょっと牡蠣の大きさによっても何とも言えないんですが、小ぶりの牡蠣でね1分前後、これぐらいの大ぶりの牡蠣で2分経たないぐらいがね火の入りの目安かなと思いますので、これはねほんとねこの見た目のね、泡の出方で、覚えるのが一番早いのかなと、思いますかね。だからこう入れたてはねこういった感じで結構いっぱい泡が出てきて、でだんだんねこの泡が何ていうのかな、カラカラっとした乾いた音に変わっていくので、音とねこの泡の見た目、この2つを参考に、揚げ物はすると良いのではないかなと思いますね。どうしてもね一発で成功させたいと皆さん思うと思うんですが、料理っていうのはね、食材も違えばこの使ってる調理器具だとか油の種類だとかもね違いますんで、泡の見た目だとかこの音の感じだとかでね感覚で覚えるっていうのがね、なんだかんだで一番早いのかなと。泡が減って音もねカラカラと乾いた音がしてきたら、食べ頃かなという印象ですんで、そしたら油からね牡蠣を揚げると。でこれね、油から揚げるときはねこんな感じで軽く上下に振るとね油が切れるんですが、この時にね、滑って油の中にね牡蠣を放り込むとやけどしますんで、慣れないうちはねこういうね網かなんか使ってこんな感じで油を切れば良いんじゃないですかね。フライが上がりましたら、あとは盛り付けて食べるだけですんで、牡蠣フライなんかは特になんですけれど、
揚げ物っていうのはね、やっぱり揚げたてが美味しくて、時間が経つとね、食材の水分がどんどんね衣の方に移ってべちゃっとした揚げ物になりやすいので、こういったね添え物、野菜だとか、あとタルタルソースだとか、あらかじめ準備しておいて、揚げたらすぐに盛り付けて食べるというのが、カキフライを美味しく食べるねコツかなと思いますので、洋食に寄せるならねタルタルソースにレモンでも良いと思うんですが、和食の中にね組み込むのであれば、塩とすだちなんかもね相性が良いので、僕はね今回ね天ぷらの延長みたいな形でね、カキフライを作ってみましたので、添え物はねすだちと塩という形ですかね。ということで、今回はねカキの剥き方と、あと臭み消しでね牛乳使うなんてねことを紹介した動画でございますんで、よかったらね、参考にカキフライ作ってみてくださいと。本日は以上でございます。